ナイスキャッチ。ではネモネモネームランバージャックさんからいただきました。ありがとうございます。山下さんこんばんは。こんばんは。初めてメールをお送りします。ありがとうございます。最近番組を見始めてとても好きになり、過去放送をすべて見ました。そしてファミ通さんに納税して後半パートも見れるようにしました。見ていてふと思ったことなのですが、この番組でも見られる山下さんの潜在写真と今のお姿ではだいぶ印象が異なって見えます。写真はただただ可愛らしい印象で、今では大人びた品を持ち合わせて綺麗だなといった印象を持ちましたと。うんうん。潜在写真っていつ頃変わっていくものなのでしょうか、気になりました。それではおやすみなさいと。ありがとうございます。潜在写真ね、今あれですよね、白い服の方ですよね。おしとやかに微笑んでる方確かにちょっとこの番組の私とは印象は違うかもしれないんですけど、やっぱ潜在写真、あれは何だったんだろう。あれはなんかワグでなんかね、なんかの撮影があった時に、あのカメラマンさんがいらっしゃるので、どうせならってことでお願いしますとみんなで撮ってもらったものなんですよね。はい、やっぱバニー受けじゃないけど、そう、誰にでもこう清潔感があるようなねことを意識して皆さん撮るんですけど、実はなんか裏話でもないんですけど、あの潜在写真本当はもうちょっと笑って刃が見えてる方もあったんですけど、もっとこう笑って歯が見えてる方で、なんか私的にはいや刃どうなんだろう、やっぱ無難な方がいいのかなと思って今の方にしたんですけど、後々周りのあのその写真を知ってる関係者の人に聞いたら、その笑って刃が見えてる方がいいって言われてちょっとね今まだね、そうこれあの最高点を出し切れてない潜在写真なんです実はそうなんですよ。本当はね刃ががっつりね見えてるやつも、同じポーズとって、同じポーズ、なんでこれと今と違うって、ちょっと確かにちょっと前髪も変わりましたしね、今ちょっと伸びちゃってるんですけど、はい、こんな今確かに白だしな確かになんか全然違うね、髪もストレートだからね、この時は。そうで、まあそんな顔して現場に行ってますよ私は。ここではちょっとあの荒ぶることもありますけれど、ちゃんとああいう顔して清らかに、はい、現場も頑張って行っています。はい、